大事な友達を失うところだった。いや、ちょっとな、俺はな、嫉妬していたわ。まあまあ。え、この関係？いや、この関係っていうかと思う。リサがめっちゃ可愛すぎる。可愛すぎる。めっちゃ好きやん。可愛すぎる。ああ、ありがとう。とりあえず一回乾杯しよう。いやいや、ちょっと待って。じゃあリサの美しさに乾杯しよう。可愛い。いいの？めんな。いや、マジ可愛い。じゃあ可愛いから、もう大好き。乾杯しよう。なんかでも危うく古い友情を失うところだ。リサ、はい、なんか最近俺もうこっち来てそんなに来てないんだけど、うん、時間経ってないんだけど、うん、なんかめっちゃ伝説のミュージシャンみたいな話をめっちゃ聞くんよ。わかるよ。そんなテレビ番でしょ。いや、ナーリーでしょ。それじゃないっぽい。いや、ナーリーだろ。え、ヤーよ。ナーリーはだってプロミュージシャンでしょ。ヤーよはあのナーリーの奥さんでしょ。あの奥さんでもプロでも全部だろ。ヒゲの人。いや、めっちゃ聞くんだけど。長い人。そう。いや、でも俺、ヒゲはヒゲ見たよ。お前国際通りでヒゲ見たよ。仙人。え、仙人みたいな。マジで。ヒゲのやつやったよ。ちょっと待って、お前生で見たわ。亀仙人。マジで。で、確かに亀仙人のエロい時期みたいな感じで感じ。でも何だったんですかこれ。カメハメハメ。これ困りますか。ライブさん。でしょ。でしょ。あと2つの。え。まだ見たかった。俺のミスだから。え。え。ねえ、お母ちゃん。お母ちゃん。おい、おいレジェンドじゃねえかよ。おお。おい、いやいやレジェンド、おい歌ってくれよ。おいレジェンド、レジェンド、レジェンド、ねえ、おいちゃん、いやいや、いやいや、そうそう、レジェンド、マジで国際通りのレジェンド、見てカルティ行っとるやん、歌ってくれよ、マスター、一番高い酒を一杯。はい、どうぞ、ワッタジャガの一番高いお酒です。うん、福岡の、福岡のキャナルシティ、もうキャナルシティ覚えてだから、福岡の九州の県名を言い当てる原酒恥ずかしくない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 。ランジスの懐かしい味がするね。隣に座っている伝説のミュージシャン。伝説のミュージシャン。ねえ、伝説のミュージシャンさ。さ？え、どうやって伝説のミュージシャンになったの？経て、プロを経て、伝説と呼ばれるようになったんだよ。おぉ、すごくね。やば、見て、伝説って。伝説のミュージシャン、高額のために教えてもらっていいですか。どんな苦労が今まで。
ね。まあアマチュアの時代にはプロにいじめられたこともあったね。それでもアマチュアを経てプロを経てプロを経て減り続けることによって伝説になったんだよ。でもそれは減り続けることが大切なんだよね。おじさん帰るよ。酔っ払いを経て酔っ払いを経て酔っ払いを経て、そんな感じでもさらに酔っ払いを経て減り続ける中でも減り続けて電話して減って減って酔っ払いを減って減り続けることが大事なんだよね。減り続けることによって伝説になったんだよ。やってんな。おいおい、レジェンドじゃねえか。おいおいおい、レジェンド、レジェンド、レジェンドだよ。おおおお、だからみんな揃えて。赤ちゃん間違えた。俺名前出てないから。おいちゃんだ。おいちゃん、おいちゃんだから。俺名前出てないからな。おいちゃんだからね。しっかりしてよかった。あ、やった。Yeah.